こんにちは、札幌占い美容師の山賀の後藤です。色は結構明るくするので、毛先はホワイトブリーチで、根元の方はグラデーション、だいたいベースが17から毛先19で、染めて、まずベースを1回作りたいと思うんですが、ブリーチの方を裏調合の方で毛先一発で19まで持っていって、根元側の方は、通常のブリーチで17ぐらいにちょっと一回伸ばしたいなと思います。で、ビフォアで、この境目が結構ここが16、ここが9とか10とかなんで、ここの差が多分ちょっとうまく出せないかもしれないんで、どうやってやっていくかなって感じですけどね、ちょっと難しいか。はい、1点お伝えしたいことがあります。今回ですね、僕の技術不足の方で大変、綺麗でですね、明るいいいモデルさんだったんですけれども、理想の形まで持っていくことが結果できませんでした。で、最後の、アフターの写真を撮る時間がちょっとなくてですね、時間のない中で、ホワイトブリーチの方をやろうと思っていたんですけれども、最後のですね、カラー剤の部分がうまくちょっと入らなくてですね、理想までちょっと近づけるちょっと時間が足りなかったっていう部分がちょっとありまして、大変ちょっとモデルさんも今回2回目だったんですけれども、またちょっとご迷惑かけてしまったなということでですね、ちょっとここで、申し訳なかったという謝罪をしたいと思います。いろいろね、お話のトークをこうさせていただいているんですけれども、ちょっと最後ね、最終的に結果が出せなかったっていうことは、すごいかっこ悪いことで、本当にモデルさんにご迷惑かけたなということで大変反省しております。これからも技術アップをして勉強していきますので、どうぞよろしくお願いいたします。レストラン行きました、はい、じゃあちょっと男性の設定で申し訳ないですけど、男性の設定でいいですか。はい、行きました。メニューなかなか決まらないんです。はい、とか、まあ、全然大丈夫です。それ大丈夫、何にするみたいな、ちょっとごめんなさい。はい、それは大丈夫、はい、決まんないのはいいの。決まんない場合は私が決めます。あ、じゃあ問題ないんだ。なんか私すぐ決まる派なんで、はい、じゃあこれにしようよ。そうです、これとこれ食べたいなと思ったら、私こっち食べるからそっち食べてみたいな。あ、そこは問題ない、それが問題ない。はい、すごい、いいじゃん。遅いのは、はい、早すぎるの逆に嫌だ、勝手に決められるみたいな。いや、それも全然別に大丈夫です。あ、じゃあ俺ちょっと今日勝手に決めるわみたいな感じは。あ、全然大丈夫です。ご飯どこにするとかも、どこでもいいって言われるので全然大丈夫です。じゃあ何、そうなの、ほんと箸の比重なまらでかいんだ。そうです。箸なまでかいじゃん。はい、ただは、じゃあもう綺麗にきっちり骨と皮のきっちり残ってる感じの方がいいってことですか。そうですね。じゃあピアノとかやってる人好きなんだね。小さい子はピアノ習ってるとか。私ピアノ習ったんですよ。あ、そうなんですか。はい、6年間ぐらいやってて。6年もやったんですか。金持ちですよ、実際で。いや、全然、いや絶対金持ちだと思うよ。全然、いや、ちょっとは普通の人がじゃあ、はい、5だとしたら8ぐらいはいってるじゃん。いや、でも金持ちっていうよりかは自分の土地持ち、いや、自分のやりたいことは何でもやらせてくれる感じです。じゃあ金持ちでしょ。いや、そうなんですか。だって良さそうだもん。うん、礼儀正しいし、なんか礼儀正しくないですか。結構正しいですよ。本当ですか。かなり、はい、礼儀かなり正しいです。多分これ見てる人も、はい、あの子礼儀正しいなって多分この一瞬で分かってくれる。そういう感じ、人からのイメージ。よかったです。そういう感じはします。なんかやっぱ育ちがいいと思う。じゃあさ、トイレ入ったらトイレットペーパー三角にするの。まあ、しないですね。親も箸の。じゃあ芸能人でさ、まあ分かんないかもしれない、誰かいる、箸の持ち方下手だなと思う人。なんとなく、まあ浮かべばいいですけど、浮かばなかったら。でも記憶にあるのは、食事の番組3代目の、はい、
トサカが、はい、肌の落ち方がおかしくて、意外となんか完璧主義者っぽいけど、はい、けどそんなことないの、なんかしゃべくりセブンかなんかで、はいはい、あ、ちょっと食べるシーンがちょっと食べるシーンがあって、よく見てるね、そこなんか、親としてえみたいになって、え、それはさ、どういう風になった感じだったんですか。それは、ハシがこう食べてるみたいな感じに近かった。いや、なんか支えてる指が違うっていうか、ハシのエピソード的なやつですね、さっき言ったやつ。で、なんかもともと3代目のさんじゃないからいいんですけど、はいはいはい、そこで、はい、なんかイケメンが、はい、そのおかしいから、あ、そういうイメージであるっていうか、そうですね、そこを見ててもうお母さんと一緒にないねっていう。そうです。じゃあさ、トサクが彼氏として、はい、お呼ばれして家に飯食わせたらもう終了と。あの、終了ですね。マジ結構レベル高いっすよね。え、なんかその箸の持ち方で相手側の家庭って分かってくるじゃないですか。分かるね、確かに、はい、ご飯の食べ方とかで。それがいい。え、でもさ、ちょっと結婚とかするでしょ、はい、それうるさいで、その姑絶対その、いや、箸の持ち方すっげーしっかりしてる姑って、はい、多分細かいよ、結構。あ、そうなんですか。それちょっと考えてもらう。結構うるさいよ、なんか、わかんないけど、もしかしたら、はい、どうする、そのさ、結婚してからさ、はい、旦那と毎日 LINE してたの、お母さんが。え、そんなことあります？いや、ありますよ、結構お客さんに聞きますけど、こそっと LINE してるとか、俺じゃないからね、LINE してる人がいますよ、お母さんとね。でも嫁は知らないんで。それどういう会話？いや、本当に今日なんかどこどこのスーパー行ってきたさみたいな感じの会話らしいけど、そういう感じとか。仲いいのは全然いいんですか？まあ変なあれではないと思うんですけどね、はい、そういう感じで。でも何食べたのとかっていう話にはなるかもしれない。今日の献立何だったのみたいな、そういうのしか作ってないんだみたいな、そういう感じになりかねない。箸の持ち方、そのことないか。いや、そうもないかな。でも、価値観はあるかもしれないね、そういうお母さんとも。逆に箸の持ち方とかだらしたり、なんかちょっとジャージとか着てそうな人とかだったら来たわないね、そういうお母さんだと。そうですね、ちょっと正月とか行ってもさ、ちょっと気まずいよね。はい、なんかあんまりだらしない、うん、ちょっとだらしなすぎて家の中ちょっと汚れてて、うん、なんか汚いやつを赤ちゃんとかにこれ食べなみたいな感じでやったらやめてお母さんって言うに言えないみたいな、はい、すごい先の話ですけど、うん、はい、そういう、え、家族みんな具持ちみたいな。いや、絶対ない。じゃあスプーン使えなくて、うん、なんで名前、頭文字だ、頭文字なんかわかんないけど、普通の家にはね、この雰囲気は生まれてこないんですよ。本当ですか？そう顔的になんかその、富裕層の顔してるの。いや、でも多分なんか、勝ち組の、か、あの、なんていうの、骨格そうしてると思う。だから負け組ではないと思う。間違いない。負け組ではない。で、毛先これからグラデーションを、裏チョイスでやっていくんですけど、なんか前側の方もちょっと危なそうなんで、ちょっと裏チョイスやめて、グラデーションするときはどこの場所でやるかっていうのが肝心なので、じゃあどういう場所に毛が落ちていくのかっていう部分が結構僕は肝心かと思います。例えばオールバックでグラデーション入れても、実際オールバックにしないんだったらオールバックの場所でやる必要がないのかなって気がするので、でもきっとちょっと外羽のスタイルとかもこの辺にするのかなっていうのはなんとなく僕の予測なんですけど、であればじゃあこの横の外羽が綺麗に見える位置をのとこにグラデーション入れればいいのかなっていう感じがしています。なのでちょっとそこをイメージしてやっていきたいと思います。ここがちょっとサイドの顔周りが結構ビビるんで、通常塗っちゃうんですけど今日はちょっとやめます。ここはもうこれ以上抜きません。
なんかビビっちゃってますね。顔周りがね、ちょっと弱いんですよね。やっぱりこう、それが。で、大体こう、家がお金持ちの人、顔周りの毛が弱いっていうのが特徴。絶対そうですよね、それ。いや、本当です、本当。結構その統計取ると、池上さんが言ってました。顔周りの毛が弱い。うん、あのお金持ちの人は顔周りの毛が弱い。今の毛先のところだけちょっと様子見ながら塗ってます。顔周りの、この部分だけはちょっと塗らないので、バッグの方でグラをちょっと作っていきたいと思います。これそろそろですね、ブリッジのベース作りが終わりそうな感じです。毛先はあんまり時間を置きたくないので、ちなみにあれ多分先ほど見せてくれたような人たちは普通に乾かしたらみんなバサバサですから、そうですよ。オイルとか結構塗って、もうアイロンかけてごまかしてるだけで、はい、多分パサパサです。はい、もうセットさまえ。でごまかしてるだけ。え、これで17の19まで1回でいってます。多分通常だったら2回ブリッジしないと希望色も白っぽくはならないと思うんですけど、で、あとまあハケ使わないことによって横のラインを作りたくないんで縦のラインをこう作っていくっていうのはいつも言ってますけど、そんな感じです。間にカラーを作ってたりしたらオーバータイムしちゃうから待つ。ここすくったらもう先がないんで、マジで。いや、でもいろんな人、美容師さん見てるかもしれないけど、はい、美容師さんも参考なんじゃない。この間鼻毛が伸びてる人が嫌だっていうのって言ってた。あー、それからめっちゃ鼻毛切ってっけどね。いや、でもオラオラ系が嫌だとか、なんかネックレスチャリンとしたら嫌だとか、なんかまあ、ないんですけど、はい、友達と二人で、はい、前髪を切りに行ったんですよ、はい、で、はい、若い男性とおばさんが出てきたんですよね。ああ、2人とも絶対若い男性の方がうまいから、ああ、こっちの方がいいって言ったんですけど、ああ、で、友達に若い男性ついて、私におばさんついたんですよ。ああ、で、2人とも足目にしてもらう、前髪足目にしてもらって、で、結果、ああ、私の方がうまくいって、ああ、その友達の方が結構急カーブな足目になっちゃって、なるほど、の私は結構自然な感じで、ラッキーって感じ。はい、最初やべえなと思った。やばい、あ、絶対時代分かってないと思って。ああ、そこ時代、技術はあるけど時代のね、あれは足目か分かんないかなと思って、友達と二人で若い方がいいよねって言ったけど、やっぱり経験なんだなと思って、うんうん、そうですね、経験もやっぱありますよね。ジャンルによってはやっぱ経験がものを言う、矯正、縮毛矯正とかね、はい、例えばそういうことだったらやっぱり経験をしてる方がやっぱ上手にできたりとかすることありますね。無理やり言わせるっていう。なんていうの、暇なんだろうこれ、ちょっと。でもそんなお店側であんまり抵抗はない。ああ、そうなんですね。はい、ということで今どんな感じになってるかっていうと、こういう感じでブリーチされてます。はい、で、ここグラデーションの部分と、あと通常の、まあ、皆さんが使うブリーチですね。で、ここはまあ裏メニューのブリーチを使って、こっちはちょっと馬力を上げてちょっと白っぽくしてますね。2トーンぐらいの差があると思います。なんでこれでちょっともう今日は流していきたいと思うんで、はい、ここを後ろの部分を今実験して、発色大体これぐらいかなっていう調合をしまして、で、一回それの調合に対して何が必要なのかなとか、何が足りないのかなっていう部分を、まあ、ちょっと実験として、全部塗ってしまうと、もうそれでやり直しになっちゃうので、大体これぐらいの色かなっていう部分で今やってみました。で、大体いけるかなっていうことだったんですけど、ただ根元の、ちょっとの部分がブリーチがやっぱり新生毛に近い状態だったんで、根元の 2,3 センチのところがやっぱり思ったような発色しないんですね。なのでまずちょっと毛先を残してここを塗ってしまって、根元の2センチぐらいを、今塗り終わった残りの薬剤に足して、ちょっと暗めのを足して、そこのまた根元を塗ります。で、それから毛先を塗っていくみたいな感じですね。で、そんな感じの流れでいきたいと思います。毛先はあんまり長く置くと
白っぽくなくなっちゃうので、まずちょっとリタッチの方から入っていきたいと思います。ほんと結構ハイトーンは結構難しいんで、時間もかかるし、なかなか大変なメニューでございます。まず根元塗っていきます。で、毛先跡なんで、なるべくまあ毛先つけないように、基本的にパール系のカラーを使っております。色ムラが出ちゃうとあれなんで、まあ、色はちょっとブリーチはフォームでやったんですけど、ここはハケでいきます。確実に色をつけていかないとダメなので、ここ根元のところが結構この2センチかな、ここがすごい光ってるんで、まだ、きっちりブリーチしきれてない状態なんですね。ここはやっぱり色出ないんですよ、まだ。見た目は同じに見えても全然違うので、ね、結構そういうところが騙されやすいですよね。で、あと顔周りの毛が多分、そんなに明るくしてないけど、毛先ぐらいの感じまで明るく絶対なってるんですよ、染まりやすいんで。なので、この中間の薬剤を顔周りに塗るとちょっと出すぎるんですよ、色が。多分紫色になっちゃうと思うんですけど、なので顔周りと、あと根元の生え際、ここはもうちょっとトーン暗いやつで後で塗っていく感じにします。一応まあ今つけることはつけるんですけど、多分間違いなく色が発色しちゃうので、まあそれも想定内かなっていう感じ。結構難しいんですよね、ポイントで分けていかないとダメなので。よく家族で旅行じゃないけど、旅館とか泊まりに行きますよ。はい、行きます。あ、やっぱり、ね、お父さんが結構そういう感じが好きですね。あ、出かけたい、その温泉とか。結構部屋に風呂ついてるやつか。あ、そうですね。そういうとこは行く。はい、やっぱり客室露天風呂ついてるやつとか。行けるでしょ。はい、あ、やっぱりする。いや、でもお母さんが好きなんで、そういう、なかなか行けないですもん、そういう。で、ムササビつけるとやっぱりダメージも一回つけてあげるとですね、すごい一緒に手術しながらトリートメントしてくれるので、めちゃくちゃいいと僕は思います。カーバンの時もいいし、カーラーの時も。今これ流した後にムササビのトリートメント一応つけてるんですけど、それでケアしながらやってます。まずムササビトリートメントって結構今有名なんですけど、東京の方とか。知らないです、聞いたことないですか、はい、CM とかでもやってるやつ。全然わかんない。知らないですか。俺欲しいな。聞いたことないですよ。ないです。全然。はい、すげえ有名なんですけど。ムササビって何ですか。ムササビってリスみたいなのが空飛ぶやつ。へえ。リスだけど空飛べるみたいな、ムササビっていう動物がいるんですよ、ちっちゃいやつ。それのトリートメントなんですか。それ名前だけらしいんですよね。ムササビトリートメント。あんまりうまいち。はい、うまいち。ピンとこない。ピンとこないです。そう。そうなんだ。全然有名じゃないって。自分は勝手に考えてるんですよ。そうなんですか。考えたっていうか今作ってるんです。ちょっと広めといてください。はい。ムササビトリートメント。インスタグラムで。はい。とりあえずなんか意味ないけど、シャープムササビトリートメント。ハッシュタグで。ハッシュタグで。やっぱこの根元がね、なんていうの、肌色っぽい。色なんですけどね、これだとやっぱりちょっと弱いよね。ちょっと根元の2センチの薬を今作っていきます。ちょっとお待ちください。なんかちょっと喋っててもらっていいですか。まあ動画回ってるんで。はい。今日の出来事とか。今日の出来事ないな。ヘアショーのモデルとかには使われると出ます。ね、絶対言われそう。なんか胸を打ってるチームに入ったっていうか。え？チーム、なんか外部でヘアショーがあって、うん、学校内じゃなくて。え？あるの。そう。ですけど。ゆず知り合い？ゆずって知ってる？ゆず。あ、ビューティーアートのに。わかる。一個上ですかね。多分ツイッターフォローしてると思う。そう。さぬき工事のモールとかで、そうはい、やってイベントとしてやるわけじゃん。そう、イベントのそのチームに入って。オーガナイザーがいるんだよね、ちゃんとね。いや、私は本当に有名じゃないです。違うの、はい、で、有名だろ。いや
有名になれるよ絶対。なれるなれる。そしたら。なれないです。なれるなれる。大丈夫。有名になろうって意味が分かんない。大丈夫。もうこれってアルギニンっていうもので飲めるサプリメントなので、なんかウムバとかそれもそうですけど、ああいうので取ったりするんですけど、ただ悪いんで僕も使いたくないんで、これでいいと思います。あとは根元入ったら流せるんだけどね。